スニーカー見えとんじゃないの。これは、まあ、名古屋の名物味噌煮込みうどんなんですけども、これは僕は必ず名古屋に帰った時に行く山本屋という総本家なんですけど、ここにいつも必ず名古屋に帰った時は味噌煮込みをみんなで食べに行きます。ワンペが今つけて味噌かけて味噌で頑張ってますけども、あれも名古屋の名物で、ちっちゃい頃からもうみんな必ず食べている、もう本当に赤ちゃんがミルクを飲む時にもう本当つけて味噌かけて味噌飲んでるぐらいの、それちょっと言い過ぎましたけど、大体本当に仕事のことから私生活のことからプライベートのことまで喧嘩ばっかりですね。来ました、バカ兄貴が。味噌煮込みをアピールしてください。つけて味噌かけて味噌です。これ多分皆さんまだあんま食べてたことない人いますと思いますが、これはね、本当僕たちは子供の頃からお世話になってるもので、写真のようにこういう、まあ、結構何でもかけて食べれちゃうようなものなんですけど、このまま僕たちは子供の頃このまま吸ったりとか、こいつと一緒に取材ができて嬉しいです。あれもかなり有名な味噌煮込みうどんで、名古屋帰ったら毎回食べてます。最近はもう本当洗濯物とかどっちが畳むやら、どっちが掃除かけるやら、まあ、家事的なもので喧嘩してますね。結構俺の方がマメにやるタイプなんで、あいつは適当なんで、俺がしっかりやってます。俺の嫌なとこ言える3つぐらい、自己中、何も考えてない、朝ギリギリ。俺の方がもう家出るスタンバイが早いんですよ。俺は大体15分前ぐらいに、例えば45分に家出ようって言ったら30分にはもう、なんかもう着替えとか終わってリビングでニュースとか見てるタイプ。新平は40分過ぎぐらいまで結構なんか髪の毛とかやったりとかギリギリまでやってる。ちっちゃくない？なんかある？細かい、あと爪よっち、なんか痩せすぎる。いきますか？いきますか？名古屋の方で高校時代に、モデルの方をちょっとやらせていただいていて、それのきっかけでちょっと東京に役者をしに来ることになったんですけど、僕はもう役者をやりたいと思って東京に行こうと思ったんですけど、万平はちょっと美容師になりたいって言ってて、ずっと東京に対する憧れとかなかったので、僕はすごい東京に憧れてて、やっぱ東京行ってやりたいなっていうのがすごい強くて、もう今回こうやってね、地元は東海地方人間としてね、取材組まれて嬉しいです。すげえ嬉しいです。やっぱりそんなね、あんな地元名産を持ってつけて味噌かけて味噌だと思夢見た取材だね、これは。いや、一つこう夢が叶ったというか、本当にありがとうございます。新平の好きなタイプはね、結構家事、
かできる女、それと必ず二重ですね。彼は結構面食いかもしれない、結構わがままな感じなんで、彼が結構大人っぽい女性の方がなんじゃないかと思います。23年間の付き合いで結構ね、派手な子よりもタイプとしてはシンプルな、本当に美容師さんの裏腹のような感じの子がタイプですね。僕も結構シンプルな女の子がタイプなんで、だからシンペが可愛いっていう子は結構可愛いなと思います。家事ができる子っていうのは二人の共通ですね。家の掃除とか料理とかやってくれるとたまんないですよね。帰ってきたら例えばご飯が作ってあったりとかしたらもう最高ですよね。男絶対料理する女の子に帰ってくるって言うじゃないですか。俺は典型的なそのタイプだと思う。新平女性のタイプですか。あ、もうまさに家庭的、もう結構厳しいですよ僕は。ツンデレが好きなんで僕、普段こうツンツンしてるんだけど、二人になった瞬間になんかちょっと甘えてこられたりすると、もうコロッといっちゃいますよ。でも好きな女の子の顔は一緒です。雑誌とか見て二人とかでコンビニ行ったら、はい、OK です。マンペイ、この雑誌すっげえ可愛い子いっぱい載ってんぞみたいな話になって、一斉のおでで可愛い子指さそうぜみたいな話になった時に、一斉のおでっぱってやると 100% 一緒なんですよ。ゴールっていう明確なものはないですけど、なんか絶対どんだけ好きなものでも嫌になっちゃうことってあると思うんですけど、それをお芝居をずっと好きでいるっていうのがなんかゴールだと思ってますね、自分の中で。そうですね、渋谷、大体渋谷ですね。何？渋谷、大体渋谷じゃない、渋谷、庭です。渋谷、庭だな、俺だな。恵比寿、庭よく遊びに来るっていうことですよ。目標というか、ずっとお芝居は していたいなっていうのはやっぱありますね。漠然としてますけど、なんかすげえ役者になりたいみたいな。お芝居が好きだから、お芝居してる時は一番楽しいし、一番こう幸せというか、なんでずっとこの仕事、お芝居をしていたいなっていうのはやっぱありますね。今からお流しくず桜と醤油でいいの？醤油でいいです。長いんですか？
7年生まれてないですね。1150円。そろばん使ってますおばあちゃん。はい、はい、というわけで今撮影が終わりました。こんな感じでいつも、はい、撮影をしてるんですけども、はい、今日は本当に天気も良くて良かったね。面白かったね。面白かったです。あ、うん、まあね、今回これがフロットして、うん、つくみたいだけど、素晴らしい素晴らしいです。これはびっくりしましたね。まあね、結構俺とマンピョンもいい写真をいっぱい撮ってもらったので、まあ、もう読んでる方もたくさんいると思うんですけども、まあ、これからも、ね、新平マンペちゃんと地元を愛して、まあ、そうですね、名古屋愛してるんで、まあ、東京も愛して、みんなも愛して頑張っていこうと思っています。これからもぜひ応援の方よろしくお願いします。お願いします。じゃあね、バイバイ。